ランのリライフ談話室。幸せ感じたい。はい、ムーランです。リライフ人生になってたくさんの明るいがんサバイバーの方にお会いしましたが、今月はその中でもスーパーがつくほど明るいサバイバー、そしてかなり泣き虫のハルチさんをお招きしています。さて、今週はどんなお話になるでしょうね。はい、それでは、今週はこのコーナーからいきます。がんになったからあなたに会えたのコーナーです。はい、それでは、ご登場願いましょう。どうぞ。おはようございます。おはようございます。好き、その出方。はい。福岡で NPO 法人キャンサーサポートの代表しています。はい、宮春恵です。宮部春恵さんですか？そうです。あ、私さっきちょっと間違いましたかね、ご紹介を。春地さん、そうなんです。宮部って言ってもですね、宮部、はい、結構わからない、宮部さんって誰かなみたいにわからない時が多いんですけど、あ、やっぱりって言うと、あの人ねみたいな、なんかそういうのがあってですね。はい、はい、そうか。本当は春江です。春江さんですのね。わかりました。じゃあ春地さんでやっぱり行きましょうね。はい、よろしくお願いします。はい、こちらこそよろしくお願いいたします。もうともかく今もお話ししました、そのね、スーパー明るいという、はい、まあ私もそう言われるんですけれども、でもでもですね、はい、もう負けたっていう感じなんですけど、どうでしょうか？いいえ、負けてないです。あれ？じゃあ今日はですね、はい、どうも画面がもう明るすぎるんじゃないかっていう感じでいきましょうかね。はい、そうですね、はい、明るく元気にいきましょう。はい、自己紹介っていうことでお伺いするんですけれども、はい、たくさんの、いろんなことなさってますでしょ？はい、そうですね、今は、はい、はい、なんか肩書きっていうと硬いですけども、いろんなことの書いてありましたけども、はい、どのようなことをなさってらっしゃるんでしょうか？そうですね、今は、ちょっとがん教育というか、子どもたちへのがん教育に力を入れてやり始めています。いいですよね。もう本当に教育しかない。もうすごく大切なことなんだって活動しながら感動してるんですけれども。ああ、なるほど。なんかもう見えるような気がするんですけれども。あ、そうですか。笑ってるところって、あそこでは泣き虫やってないんですね。あ、そうですね。でもやっぱ子どもたちってすごく素直で、本当の気持ちをこう感想として最後に言ってくれるので、結構それにやっぱ感動して、はい、涙は流れちゃいますけれども。いいですね。もうなんか熱きってお姿がすごく見えますよ、本当。そうですか。そういう形でイベントっていうのをたくさんなさってるんですか？イベントっていうか。そうですね、イベントっていうのはですね、どちらかっていうとか、中学とか高校とか大学生に向けて、うん、今キャンサーギフトっていうことで。キャンサーギフト。はい、はい、いろんなキャンサー、がん患者を集めまして、うん、サバイバーズトークショーだったりとか、ただやるだけではなくて、やっぱりその前にこう保健師さんにですね、しっかりがんの話をしていただいて、うん、でその後にいろんながんの経験者の方の体験談を聞いていただくように。なるほど。そういったイベントをしてます。はい、まずがんっていうのがどういうものかっていうのが分かってからじゃないとね。そうですね、なったらこうだったとかっていろいろお話ししてもね。
ほとんどの人がですね、やっぱりこう全ての人が癌になるっていうことを理解してない大人が多くて、はい、そうですよ、なのでやっぱりこう少しずつでも小さい頃からですね、やっぱそういった正しい知識を、うん、入れていくってことはとても大事かなと思いますね。なるほどね。でそういうところでやっぱりはるちさんみたいにこう明るく元気に喋ってもらうのと、うん、やっぱりあのねみたいに言われるのとは随分子供とがね印象が違うと思うんですよね。そうなんですよ、子供ってなんだろう、すごくこうがん患者って車椅子に乗っていて、ですぐにでも死んじゃいそうとか。なるほど。すごいんですよ、もうすごい痩せ細ってて、もう何も食べられなそうとか、うんうんうん、あとはまあがんがうつるとかですね、もう本当にそういった間違ったやっぱり知識がすごくあるんですね。なのでもう宮部さんはがん患者ですよって言うと、もうとか言ってもすごいめちゃめちゃ驚くんですよね。わかる。そうなんです。だから今おっしゃってたのとどれも当てはまんないですもんね。だってそうですね。そうなんですよ。だからやっぱりこういった間違った認識というか、ああところも一つのねこう変化になっていくかなと。いい、うん、まあ、じゃあいいお話、ね、いいお仕事なさってるということで、またねはい、いつか お伺いする今月中にねお伺いすることがあると思うんですけども、はい、じゃあ、はい、まずお会いしたきっかけ、あ、そうですね、はい、今こうしてお話しさせていただいてますけれども、はい、あれじゃないですかね、1年半ぐらい前に、はい、東京の芝公園で、はい、リレーフォーライフがあったんですよ。そうですね。そうでしょう。でその時に、はい、私たちまあ、キャンサーサポーターズステーションというのを立ち上げまして、まあ、キャンステっていうんですけど、はい、で今撮ってくれてるアンディさんですね、このラジオ、はい、と私と、それから、まあ、はい、三浦さんいらしたんです。そうですね。で、の3人出かけまして、それで、はい、私なんかも一応初めて外へ出てキャンステでインタビューするっていうことで、とても上がっていておとなしかったと思うんですけど。そうなんですか。あら。あれそういうイメージでした。そういうイメージでした。そうしときます。そうしときます。はい、じゃあそこにおとなしい春地さんがあって、はい、話が全然合わないじゃないですか。沈まないですね。本当だ。いや、その時に私ほらー、まあなんてお元気な方だろうと思って、第一印象が、でその時に撮らせていただいたものがあるんですね。でそれが今ご覧になっている皆様にですね、お聞きになってくださっている皆様にそのリンクっていうの貼ってありますので、はい、どなたでもご覧いただけると思うんです。とってもね、はるちさん可愛いんですよ。ありがとうございます。いや、その写真だけは可愛いんじゃないですよ、今も可愛いですよ。はい、ね、でもその時にも、まあ多分ね、わー、いろんなことの、まあ、大変だったんだなって思いながら私聞かせていただいた、うん、こういう思いがありました。うん、でも面白いですね、あの時に最初にお会いして、うん、でそれから、でも私ね、まあ、私もちょこちょこあちこち出てるので、はるちさんのお名前はね本当に、うん、伺ってるんですよ。あら、悪いことばっかしてるからね。いや、別に指名手配かかってませんでしたけど。そうですか、よかった。もうあ、はるちさんだっていう感じで、そうですよ。多分はるちさん、私の周り、まあ、周りはもちろんみんな知ってますけど、本当に福岡も鳴り響いてません。いやいや、響いてませんよ。もうなかなか響かなくて大変です。もう最高でございます。でもやっぱりそういったところも周さんのおかげなんですよね。三浦さんのおかげっていうのもあると思います。はい、まあね、本当に残念な
ことでしたけれども、そうですね、芝公園の時はまだ本当お元気で、本当ですよね、うん、もうちょっとね、まあ、そういうことがありましたね、はい、でもやっぱりそこがご縁でこうやってね、ムーランさんにもお会いできたんですね、多分そうなんだと思います。もうあの本当にサバイバーに、まあ、自分ががんサバイバーになって、まあ、皆さんにもお伺いし、皆さんもそうおっしゃるんですけど、はい、あの本当にこのコーナーなんですけど、がんになったからあなたに会えたっていうこの気持ちですね、うんうんうん、本当ですね、つくづくなって会う人ってたくさんいますもんね、なったから会えた人っていうか、なんですよね、本当にあの会わななってなかったら会ってないわけですから、そうですよね、これってすごいことなんだなと、まあ、本当につくづく何回も思っちゃうんですけどね、そうですね、まあ、私 もう毎日感じますねもう本当にもう普通に多分生活していて健康で、もう仕事と家とのこう往復みたいな生活だったら多分出会いってすごい少なくなっていきますね、でも本当にこういう活動をしてるといろんな人にどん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 出会っていって、どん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 名前忘れちゃったりとかですね、あれそっちに行くんですねもうそこも問題なんですけどじゃあまあ一応今回はあの その笑いのところで来週ということにいたしましょう何の笑いみたいになってますけどそしたらまた、はい、今日はありがとうございました。ではまた来週お願いします。はい、はい、ありがとうございました。では今日はここまで、この続きはまた来週お聞きくださいね。リライフ談話室、脚本パーソナリティはムーラ、制作編集はアンディでした。